野島 T リーグ2025-2026シーズンは T リーグ公式 YouTube メンバーシップでここでジャッジを務めます審判のお二方を紹介いたします。主審藤本茂子、副審原田彩子が担当いたします。敬意を表して審判のお二方にも大きな拍手をお願いいたします。この第4マッチに登場します静岡勢の阿部勇人選手、この選手はですね、もう多彩なプレイヤーでございます。巧みな打法と柔軟な戦術で相手の攻撃をいなし、チャンスと見れば確実に攻めきるという本当に素晴らしいプレーをしてくださる選手なんですけども、その的確な一打がこの勝利を支える可能性がありますので侮れません。ですが対する我が琉球アスリートのスンミン選手、韓国が誇る爆発的パワープレイヤーでございます。数々の国際大会で磨き上げた圧倒的なパワーと精度、このすごすぎるパワードライブは必見です。現在アメリカンリーグでは暫定ナンバーワンプレイヤーとしても世界で存在感を発揮しています。こちらも国際対決、見逃しなくよろしくお願いいたします。Sosumin vs. Abe. First game, Abe でした。両選手に大きな拍手をお願いいたします。ナンバーワンダここからが琉球アスリート。ナイスサービス。素晴らしいフォアハンドでした。
5 all. 日本いきますよ。99アスティラー99アスティラー日本だ。Red 7-6. Red 7-6.
りましたように第4マッチはゲームカウント11対10で我らが19アスリーダーチョ・スンミン選手が取りました。皆さんスクリーンにご注目ください。なんとこの度沖縄生まれの大人気ソースパイタイソースと琉球アスキダが夢のコラボを実現しました。ご覧ください、この特別デザインのボトル、アスキーダのエンブレムマスコットキャラクターのピーナック、そしてなんとクエズ選手がドーンと入ったオリジナルのパイタイソースです。こちらは数量限定でただいま特設通販サイトにて販売中。手に入れられたい方は QR コードをスキャンしてご購入ください。ぜひお早めに。皆様、アッキーダとパイタイソースの美味しいお麺をぜひ味わってください。セカンドゲーム、チョ・スンミン13、ラボ。両選手に大きな拍手をお願いいたします。素晴らしいプレー。レッワンダウン。それではいきますよ、琉球アスキーレッスリーバイ。本ずつ1本ずつ。
プレゼントされまして、何曜日になるとまた自分のサービス権に戻る前にタイムアウトを切って、この流れというものを切るという戦術を使っております。この時間を借りまして、我々は琉球アリーナのゴールを見せていただけたらと思いますので、ファンの皆様、準備はよろしいでしょうか。それではいきますよ。琉球アリーナ、琉球アリーナ、ファンの皆様、応援のほどよろしくお願いいたします。頑張れ琉球アリーナ。はい、いきますよ。琉球アリーナ、琉球アリーナ。ゲームカウントは2対0でチョ・スンミン選手がリードしています。はい、今日は凄まじいチキータの高速チキータのストレートで阿部選手のバックを打ち抜くという素晴らしいプレーで終えました。この次のゲームを取りますと琉球アスティーダ勝利となります。最後まで皆様応援よろしくお願いいたします。今日のゲームの感想や写真などぜひ SNS でご投稿ください。皆様の投稿が今後の開催や活動の大きな力となります。ハッシュタグ琉球アスティーダ、ハッシュタグ琉球アスティーダをつけて投稿をぜひお願いいたします。そして最後も盛り上がっていきましょう。よろしくお願いいたします。
レッH6 エイトゲームカウントは2対1で、9秒過ぎたソ・スンミン選手がリードをしています。本日、選手との交流会の時間を設けています。多くが敵に関して琉球アスリートの選手たち全員と写真撮影交流会がございますので、ご参加希望の方は試合終了後もお手にお持ちくださいませ。なお、交流会に参加できるのは1回観覧席の方のみとさせていただきます。交流会開催前のアナウンスがありますので、本日は交流会まで楽しんでお過ごしください。琉球アスリートファンの皆様も盛り上がっていきましょう。大きな拍手をお願いいたします。素晴らしいプレー。
タイムアウトです。このポイントが特に大事になりますので、最後は信頼できる選手、並びに監督、コーチに耳を傾け、戦術を作りに帰った